嫌なドキドキしてるな。怖くないよ。怖くない。怖い。ちょっと大丈夫かな。大丈夫かな。ほら。大丈夫。怖くない。ほら。はい、もうね。はい、拭きましょう。はい。来てあげましょう。はい。怖かった。もうちょっとずつね、流していきましょうか。はい。首の方書いてたから。はい。ちゃんとすすぎ出た？甘えてみよう。
ウィーンってやってみて、こう逃げるかなって逃げるよね。荷物の子に乾かしてみようか。離れたとこからドライヤーちょっとやってみない？うん。離れたとこからね。それが難しいな。